こんにちは、黒田和義です。今日もご視聴ありがとうございます。今日は16ビートをね、バリエーションをいろいろやっていきたいと思うんですが、まず16ビート、まず基本ビートのパターンの練習をしてから、手と足の関係、こうですね、どんな感じで変化をつけるのかやってから、手と足の関係しっかり確認してアップダウンで4種類をいろいろやってみたいと思います。で、その他いろいろこういうことできますよっていうのをやっていきたいと思いますね。まずこう変化のつけ方、まずこの今日は基本パターンはこれなんですが、ワン、ツでいろいろやりたいんですけど、これを1個ずつ確認してやっていきたいと思います。まず手と足との関係はですね、まずこの下の4つを見てもらって、これは僕いつもうちの生徒さんにやらせるんですが、ワン、ツー、ワン、ツー、ワン、ツー、ワン、これがいいですね。で、B がワン、ツー、ワン、ツー、1の音が聞こえたら足を上げて間にはめ込む。次はこのはめ込んだところに対してそこがダブルなので、足を手前に引いていつもダブルのやってるやつで、最後はこれをうまくやると、このうんととはこの D を使ってるし、このドン、ここはこの B を使ってるし、でここは C を使ってるし、でここからこの戻ってくるところもこの C、ハイハットとハイハットの間から入るダブルなので、これができると、というのが、スムーズにできるようになるかなと思います。そしたら今度はですね、これを、アップダウンで4種類やりたいと。で、これが1番左側のやつね。で、2番目が、3番目がチーチキですね。といった具合に、僕はロック系はバスだとスネアでリズムを作ってると思うので、なくても成立するんだけど、じゃあ A メロと B メロとサビみたいな分けようと思った時に、なんかそのずっと同じになっちゃう、これも一つの パターンだけど、なんかサビに行ったらツクチになってる。ね、っていう感じで、ライドに行ったり。チーチキになったりチキチになったりライドに行ったりすると、バスドラとベースはずっとロックしてて、ずっと同じパターンでキープしてるんだけど、音楽を展開していけるってことなので、これを全部やっておきます。でこの時のパターンで難しいのは、要はハイハットのアップダウンね、こういう形なんですが、これは普通に規則的なんだけど、ここがハイハットとの関係で、どっちいちとどっちいちとよく考えて、でチッととチッととだから、ここの部分の最初のこれを全部これがちょうどチッとアップの時にバスドラが、これの4つ目の時はなので、ちゃんと練習しておきましょうね。で、C、Cとここが一緒なのね。で、Dのとこは
ちょうどチーチードーとこうないところにバスの2つ目が入るということですね。はい、ということでこれをやっていくと、これね、ドツツとタツ、さっきやった D のところが入って、でチードーとこれは C のところでね、このツツツドンドドのこの C のやつのひっくり返し、こっちとこっちに入るやつもやっておかなきゃいけないんですが、まあこういうことも一個ずつ検証して、そうするとといった形になります。次はこのチッチキもこれで練習する。そうするとね、次がこのせーの16の4つ目に入るやつは、まあこういうパターンも出てきます。でチドド、だから入れ子になってるみたいなね、チドドチドドツチドドツチドドみたいな。次はチド、ここは一緒で、この C のサンバキックの方のね、組み合わせもあります。というのを全部一個ずつ検証してから、せというふうにできると、まあいろいろバリエーションできますよねみたいな。右手はだから基本はこの大きな、なんかこう自由に叩いてる感じになるのね。じゃあハイハットのオープンクローズ、この2つオープンクローズもやっておきましょう。具合に、この形、ライドとハイハットね。ライドはつくち、といった具合に、こんな感じでそれぞれのものすごい手間かかるんですね。でこれバスドラ今1個、まあ足のパターンでツドドンドツッドと全部出てくるパターンを1個作ったんですが、これね、なんか1個ベースとグルーブするなんかポイントを1個作ったら、それを全部のパターンで練習しておくと、そうするとこう今みたいにこう自由に叩いてる感じ、そうするとサビのとこはチーチキチーチキでいこうとか、こういうここはハイハートです、みたいな、なんかこうイメージで音楽を作っていけるなので、ぜひ練習してみてください。本日は以上になります。今日も最後までご視聴ありがとうございました。今日も最後までご視聴ありがとうございました。今日の動画があなたにとって面白いなとかためになったなと思われる方は、いいねボタンを押してください。チャンネル登録の方もよろしくお願いします。私のメールマガジンがありますので、詳細の欄から URL がありますから、そちらで紹介ページの方で、ぜひメールマガジンのご検討ください。毎日僕からメールが届きます。ジャズドラムのこととか、ジャズの歴史のこととか、心理学のことについて、毎日動画とその解説をお送りしますので、よろしくお願いします。三大特典もついておりますので、ぜひご検討ください。それでは今日は最後までご視聴ありがとうございました。黒田和義チャンネルでした。